さんちゃんとバターロール持ってきた買ってきたので、ドッグどういうこと？朝、うん。マシュマロね、マシュマロ。いいよ。しますか。はい、ママ。それ300円ぐらいしたんですよ。高かったですけど、みんながやりたいかなと。